コメント読みのコーナー、パチパチパチ。違うキャラクター出てきて、また一段と面白くなってきてますね、だって。わあ、ありがとう。いろんなお友達が増えるとさらに楽しいよね。楽しいね。みんなはどのキャラクターが好き？コメントで教えてね。皆さんどうも、パチシューです。チャ。はあ、パルコルナ、おはよう。んじゃ。うん。ん？なんでいんの？いや、挨拶しないの。あ、どえ、皆さんどうも、シエルです。チャ。なんでいんのって。なんでいんの？びっくりしちゃった。挨拶するよって言ったじゃん。え？今2時だけど、午後。いや、6時50分や。あの時計止まってんだよ、ずっとこの世界の時計は。今2時なんだよ。そうなの？うん、通りで、いつ起きても6時55分でめっちゃ早起きだと思ってた。うん、違うのよ。寝坊してんの、ずっと。新しいスマホ買ったんだ。いいの？なにそれ？見して。見て見て、ほらほらほら、これ。何できんの？まずね、電話ができるんだよね、すごくない？当たり前でしょ？あとね、うん、すごいよ、すごい。これは他のスマホじゃないと思う。ちょっと見てて。こうやってね、うん、写真が撮れるんだよ。あのね、これどうなってこれどうなってんの？あれ、シエルのお尻が。うん、私のはビデオも撮れるよ。ビデオ撮れんの？いや、今時ビデオ撮れないスマホないって。見て、今ずっとシエルのお尻をアップして、さ、見て、地図が見れるの。 GPS だね。 GPS？ 何それ。グランドポケモンセンター。じゃあ分かった、とっておきの機能を見せてあげるよ。うん、ちょっと外に来て。このスマホの凄さを見せてあげよう。うん、何？今のは全部ボケだから、言うてね。あ、そうなんだ。言うてボケだから。電話できる、そんな、うん、知らなかったけどね。うん、いくよ。知らねえのかよ。うん、この地球を選んで雨マークを押します。うん、すると、え、見て。いや、怖い怖い。え、怖いよ、それ。すごいでしょ。だっておかしいって、そんなスマホないでしょ。このスマホが欲しいなーって思う人はチャンネル登録と動画の高評価、コメントで何色のスマホが欲しいか教えてねー。見て、時間も動かせるんだ。いや、おかしいって。すごいでしょ、このスマホ。ね、パチ君、おかしい、それ。さ、じゃあもう俺12時になったから帰るね。なってないのよ、12時にしただけでしょ。2時だったじゃん。ちょっと、じゃあねー。大丈夫か？なに？電話？この時間に？もしもし？ん？無言電話？もしもーし？もしもし？なんだよ、無言電話か。寝よ。おやすみなさーい。シロン、おはよう。おはよう。いないの？ここでしょ、どうせ。おはよう、シロン。おはようって、ちょっと相談があって、相談があって来たの。大きいてって、もう寝るな、もうベッド2個用意しとくな、だ。いやじゃなくて、聞いてよ、シエル。なに？昨日さ、夜中の3時にさ、うん、無言電話があったの。いや、いたずらだよ。いたずらって誰が俺にいたずらすんの？いるでしょ、いっぱい。こんないい子なのにいたずらされるの、俺。ちょっとさ、深夜の3時怖いからさ、3時、うん、今日はシエルん家泊まるね。うん、なんで嫌なの？弱虫ね。いや、弱虫じゃないよ、全然。弱虫や。あ、見て、もう夜の12時になったよ、今。なってないって、もうその時間操作するのやめて。もし、もう寝ないと。なんかおかしなことになっちゃう気がするからやめて。もう寝ないと、深夜の12時だから。いや、眠くないなら今起きたんだけど。え、ね、もう寝ないと、だって深夜。今起きたんだけど。深夜12時だから、もう。おかしいだろ。もう寝ないと。なんだよ。おやすみ。おやすみ。
寝るの早っ。うわ、また電話、また3時。もしもし、もしもし、誰ですか？ちょっと無言電話困るんですけど。もしもし、うるさいな、貸して。え、なに、携帯？え、ちょっと、うん、ちょっと貸して。もしもし、ちょっと迷惑なんですけど、あなた今何時か分かってます？シールか。え、シール、シールですけど。いや、これはパチ君のスマホですよ。2階の部屋のシールの写真を1階に写せ。住まないと呪われるぞ。は？何言って。ま、は？もしもし、は？もしもし、何これ、パチ君、何これ、気持ち悪い。え、ちょっと、何、どうしたの、シエロン。何、え、どうしたのって、シエロン。何やってんの、シエロン。よし、何やってんのって。早くって何、どうしたの。わかんない、わかんないよ。わかんない、どこ、えっと何やってんのって。よし、オッケー。え、写真を1階に写して、何やってんの。なんかさっきの電話で、うん、2階にあるシエルの写真を1階に写さないと呪われるぞって。え、俺には無言電話だったのに言われた。シエルが出たら喋ったの。うん、なんだそれ、怖っ。ははって言ってた。ははって言ってたの、笑ってたの。はは、呪うぞ、ははって言ってた。いや、それは怖すぎだろ。まあでも、もうとにかく寝ようか、怖っ。おやすみなさい。おやすみ。なんだったんだろう。シエロン、おはよう。起きて。シエロン、朝だよ。はい、お母さん。お母さんじゃないんだけどね。いや、怖いね。ペーカ。逆じゃね？ペーカ。カーペーじゃない。え、逆じゃない？ペーってやった後にカーすると、また、唾の口なんか残っちゃうよ。ちょっとスマホ貸して。え、なんで？調べるから、ちょっと。な、特にないな。特に変なことない？うん、ないな。これ何だったんだろう。なんか、でもなんかあるんだよ。絶対なんかある。なんかあるかな。うん。いや、でもなんもないでしょ。あ、夜になっちゃった。もう寝ないと、シエロン。もう、ねえ、本当はパチ君すごい寝ぼすけだろ。眠くないんだって、そんなにさ、毎回寝れるわけないじゃん、すぐ。すぐ寝るんだよな。俺より結果寝ぼすけなんだよな。まあいいや、おやすみなさーい。うわ、また電話だ。またこの時間3時だ。もしもし？もしもし？もう何なんですか、毎日。もう、やめてくださいって。うるさいな、もう貸して。はい。もしもし？もう、だから何なんですかって、今夜中ですよって。あは。ドリーム夢の中か。ドリームドリームライツだろ、それなら。今すぐ爬虫のために尿意をつく。やだ。そして食べさせる。は？そしてお風呂に入れてきれいにしてあげる。え？さもないとお前は呪われるよ。またやめて。ちょっとドリーム、もしもし、もしもし、あなた誰？また呪われるの？いや、呪われるかどうかわかんないけど、言われた通りにしないと。なんだって？何？パチシューにご飯を食べさせて、パチシューを風呂に入れないと呪われるって。な、バカな。おお、ちゃんと火通してんだね。今焼いてんの？焼いてる。はあ、いつできるんだろうな。いつ、その間にお風呂入る？ね、そうしよう。お風呂。いただきます。うさぎのシチューとベイクドポテト。じゃあ召し上がれ。いただきます。おいしい、ありがとう。よし、寝よう。そんなすぐ寝れるはずないと思うよ、シエロン。
そんな急早ー寝るの毎回早いな寝る。ああ朝だ。もう昨日シールのせいで、シールのせいじゃないかもしれないけど、ちょっとよく寝れなかったな。あのじ、あれいない。え、まさか呪われた。シール、シールいないの。え、いない。どこ、え、いないの。ちょっと待って。な、呼んだ。あ、いるじゃん。なんだよ、心配したよ。ハチ君、携帯貸して。スマホ、はい。うん、ありがとう。何、よし、これで。うん。それシールが言ってない。大丈夫？言ってないよ。ピロピロピロ。こいつが喋ってんの。ピロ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 って。そうだよ。可愛いでしょ？可愛くはないな。気持ち悪いよ。これで次電話がかかってきたら逆探知できる。逆探知？あ、逆探知。相手がかけてきてるところの場所がわかるってことね。そう。それすごいいいじゃん。ありがとう。これで結構あれかな。大丈夫かな。対策取れるかな。大丈夫だよ。そうかな、なんか心配だな。うん、夜にならないの。夜にしないで。もう夜になっちゃった。シエル寝ないと。夜になってないよ。寝よう。もうルナとウパルコもええご飯ええ散歩ええってなってるよ。寝よう。もうだって12時だよ。シエル寝ないと。なわけないだろ。さすがの何日も何日もそんな早く寝れないんだよ。本当に自己中なんだから。ベッド入ったらすぐ寝れるな。のび太くんよりすごい。ピナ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 。電話が鳴ってる。これピナピナピナ。あ、電話か。はいはいはい。もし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 って。ねえシエルン、これ電話の音変えた。電話の音変えた。ねえねえねえ、着信音。怖くなかったからさ。いやいやいや、貸しなさい。いや、また。はい。うん、はは、君は誰だ。もしもし、はは、はは、はは、ドリームドリーム、今日は8週の隣で一緒に寝るのです。なんでよ、何、え、呪われるよ、また。ドリーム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 、夢夢夢夢夢しか言ってないじゃないか。なんか言ってた。くさ、なんか言ってた。シエル寝な。え、何が。寝な。寝るの。うん、いや、いいけど寝るの。おやすみなさい。隣に寝な。足乗っかってるって。足乗っかってるって、うん、寝なくて。仕方ないだろ。一緒に隣で寝ないと呪うって言われた。いやいやいや、寝なくて。足乗っかってるって。重たいって。寝れないって俺これじゃ。もういや、寝ちゃったよ。寝ちゃったよ、もう。いや、もう寝よう。ピラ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 。あ、上、あれか、逆探知のやつ。逆探知のやつだ。よし、あ、なになに。なんか言ってんの。あ、そうなの、わかった。なになに、どうしたの。行くよ、逆探知成功だ。え、場所がわかったの。わかった。すごい。どこどこ、シエル。こっち、いや、なんかめっちゃ近かったよ。近い。公園だ、公園。この辺だったんだけどな。公園。いや、逆探知がおかしいのかな。場所は上とか下とかないの。いや、上の方だって。上の方。上の方。でも上の方なんてさ、あの木の上。ちょっと行ってみよう、シエル。行ってみるか。よいしょよいしょ。あ、パチカ、なんかいる。何これ。なんかいる。何これ。天使。天使じゃない。いや、そんな。いや、後ろ姿はめっちゃ天使だよ。確かにすごい天使だね。声かけちゃうよ。いいよ、かけてみて。うん、おい。え、いや、ドリーム、ドリーム、ハゲたおっさんがいる。ねえ、パチくん。え、天使、え、天使、天使ハゲてる。気持ち悪い。気持ち悪いって失礼だな。あ、そのスマホ、ねえ、おじさんでしょ。無言電話してきたり、私に変な指示出したの。おじさんじゃない。何？お兄さん。僕は恋のキューピッドなんだけど、シエルちゃんはパチシューのことが好きなんじゃないの？好き。
きなわけないじゃん。うまくいかせようと思って、あのいたずら電話したんだけど、ダメだった。じゃあ、おじさんは恋のキューピッドで、うん、私がパチ君のことを好きだと思って、うまく取り持とうとしたってこと？そうそう、そういうこと。うまく、うん、全然的外れ。ただの友達だから。まあ、そうだね。俺も何とも思ってない友達だよ、本当に。ただの、うん、どこ調べでそういう結果になったんだよ。え？だってこのスマホにそうやって書いてあったし。そのスマホどこで買ったんだよ。落ちてたんだよね。落ちてた。いい迷惑だったよ。それはどうも失礼しました。じゃあドリドリは帰ります。ドリームドリーマー。ちょな、え、また会う日までバイバー。会わないよ。なんだあのお騒がせつるっぱげ天使。ただのおじさんだったわ、ほぼ。そうだよ、あれ。あれでしょ、正月休みによくハワイに行って遊んでるおじさんでしょ、あれ。金持ちのね。うん。誰？パチシューのゲーム屋さんはご覧のスポンサーの提供でお送りいたしました。出演者の情報は概要欄を確認の上、フォロー、チャンネル登録よろしくお願いいたします。